何に対してちょっと仕掛けていこうかなと。買ってきました。カップ数は大丈夫ですかとか言われて、カップ数と思って、じゃあ一番でかいのくださいっです。今日はねということで、はい、今回もご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、高評価、 Twitter のフォローもよろしくお願いしますということで、今回の企画なんですけども、ちょっと久しぶりにドッキリというか、まあ検証というか、そんな感じのやつやっていきたいと思うんですけど、そう、今回はね、兄に対してちょっと仕掛けていこうかなと思います。ありがとうございます。ちょっとワクワクしてます。仕掛け人側なんでちょっとワクワクしてるんですけど、今回やっていく検証が、弟の部屋で女性の下着を見つけたとき、兄はどんな反応するのかなっていうのをちょっと今回見ていきたいと思います。ありがとうございます。仕掛ける側もちょっと恥ずかしい。いやー、怖いな。正直怖いわ。ちょっと、こいつ女連れ込んでんなーって思われるでしょ、絶対。絶対思われるでしょ。もう、やだな。ちょっとやだな。ちょっとやだけど、じゃあ、早速、女性用の下着、買いに行きます。さあ、行くぞ。はい、ということで、ちょっともうお店着いたんで、早速買いに行ってこようと思います。すごく恥ずかしい。ちょっと買いに行ってきます。じゃあ待ってて、行ってくるわ。頑張ってくるわ。はい、ということで、ちょっと買ってきました。すげえ恥ずかしかったんだけど、マジでもう本当に笑っちゃうわ。なんかそう、いろんなさ、持ってったじゃん、これかなと思って持ってったら、カップ数は大丈夫ですかとか言われて、カップ数と思って、じゃあ一番でかいのくださいっつって、でかいの行こうと思ってじゃあ結構お胸は大きい方なんですねとか言われて、もうすっげえ恥ずかしかった。プレゼント用にしますか、無料でできますけど、じゃあお願いしますっつってプレゼント用にしてもらったんで、ちょっと行きますか。行きましょう、家帰ろう。はい、買ってきました。買ってきました。多分もう店員もね、彼女にプレゼントだと思って相手も対応してるから、一番でかいのっつってお前の彼女一番でけんだみたいなちょっと開けます。早速開けます。ちょっとごめん。そういう趣味ではないんだけど、人生でこういう機会ないんで、一回だけつけてみていい？一回だけ。きつ。一番でかいの買ったのにな。合ってる？じゃあちょっとベッドに仕掛けます。どうする？こう見えてたらもう明らかにおかしいから、ぐちゃっ。これいけるんじゃない？これでいける。これで撮影するからってことでサングラス渡して部屋にいてもらって、で僕が一回部屋出ます。多分この辺に来るはず。ちょっと呼んできます。呼んできますっていうか、呼びに行きます。撮影します。で、サングラス。すぐすんの？もうする。で、ネタは始まってから言うから、OK。入ってね。もらっていい？入ってね。全然入ってんじゃん。おー、びっくりした。ちょっと待ってて。OK。ちょっ
する。する。ちょっと待って、ちょっと待って。準備忘れてた。どうしたの？一旦、先部屋片付けるわ。一旦まだあっち行ってていい？ちょっと待って、こうなったら。うん。あ、やめろよ。さ、準備できたら呼ぶからまた。オッケー。ないどこった？え？持ってった？え、持ってった？つけてる？もしかして今。じゃあ、ちょっとネタバラシしますか。ちょっと部屋呼んで。ここが僕のハザードスカイ。ちょっと。はいよ。来て。サングラスつけて、サングラスつけて。とる？戻ってんの、お前。ちょっと一回来て。一旦来て。ちょっと待って、ちょっと待って。照明つけるから。もう始まってますんで、始まってるんですけど。うん、なんか持ってった？え、何も？俺の部屋から。いや、どうしたの？なんか持ってった？いや。え、何が？え、なんか持ってった？持っててないよ。なんかなかった？なんかあったけど、どっかやったよ。どっかやったの？どっか隠したの？うん、隠したの？どこ？ゴミ箱捨てようと思ってた。ここに投げたら、あんちゃん、ここに隠したの？ということで、何？ドッキリというか、検証です。どんな？弟の部屋に、どでかいブラジャーがあったら、兄はどんな反応するの？っていう検証してました。ゴミ箱に投げる。